皆さんこんにちは。ザンクイーンズカップ予選 A ブロック3回戦の模様をお届けいたします。さあこれで4選手のうち、予選の半分が終わってこの試合が最後の出場という選手もいますので、まずはですね、ポイントの確認していきましょう。現在トータルトップがむっちゃん選手のプラス11、2着がちゃんまり選手のプラス6、3着が大黒屋選手のプラス1で、大黒屋選手が今回抜け番になります。そして今回最終戦のあやじゃん選手が一人沈み、現在マイナス18ポイントで苦戦を強いられております。さあこの点数状況を見まして、あやじゃん選手にやっぱり注目が集まるのかなって思いますけど、あやじゃん選手としてはどのような戦い方していえばいいですかね。ざっくり10万点ぐらいのトップを取ると18枚は戻ります。で、戻ったとしても通過するわけではないんですけど、最後抜け番なんで、まあ、あとは点運に任せると。なので、まあ、トップはトップ取りたいんですけど、最低限、できれば10万点ぐらい欲しいですね。ただその5万点持ちなんで、10万点トップっていうのはそんなに難易度が高いわけではないので、頑張ってそこを目指してほしいですね。はい、まあ可能性は全然あるといった感じですね。平出社長はどうですか、あやじゃんさんのここまでの戦いぶり見て。まあちょっとね、運が向いてなくてかわいそうだなっていうのとかあるんだけど、ただ2回ね、ビリビリな割にはへこんでない。さっきね、あの6枚、あったね、あれが効いてるなってね、まだチャンスが残ってるなと思いますね。はい、ありがとうございます。頑張ってほしいところです。それでは、今回の対局メンバーの紹介に移りたいと思います。まずはちーちゃスタートにあやじゃん選手、奮起が期待されます。そしてなんちゃスタート、前回トップを取りましたちゃんまり選手、ちゃんまり選手がなんちゃスタートです。そして、シャーチャースタートにはむっちゃん選手、むっちゃん選手も1回戦でトップを取って、これが2戦目といった感じですね。トップを取った2人と2回ラスを引いてしまったあやじゃん選手の卓という感じになります。さあそれでは、選手の方準備がよろしければ入場よろしくお願いします。はい、入場されました。ちーちゃスタートにあやじゃん選手。ちーちゃスタートか、どうしてもトップ取りたい時のちーちゃスタートってね、できればシャーチャーが良かったですけど、もうね、まあ、それは決まってるんでね、さあそしてなんちゃにちゃんまり選手です。シャーチャースタートにむっちゃん選手、1回戦では落ち着いた投配で見事僅差のトップを獲得されました。さあこの3人揃ってますが、あやじゃん選手のこの何でしょう姿に見惚れている方も結構多いと思うんですが、これが最後になるのかまだ見れるのかという。そうですね、そういう意味でね、そうですね、はい、敗退するとこれが最後になっちゃいますもんね、まだサムネで使いたい、まあ印象的にはね、弁理士、投資家、インテリジェンスギャンブラー、平出慎、またの名を予想屋マスター。競馬も麻雀も確率論、感情を排除しなければ勝負には勝てない、実力がある穴馬をプロの目線で発掘します。日本一の競馬予想屋が競馬の奥義を公開中。はい、一礼して対局始まりました。ザンクイーンズカップ予選 A ブロック3回戦投配の開始です。シーチャニアヤジャン選手、大トップが期待されるアヤジャン選手のハイパイは役配のペイが統一に赤1枚といった格好、ドラは初になっています。なんちゃのちゃんまり選手は花ハイを1枚抜いて、シャーがアンコ、シャーはおたかぜですね、ダブトンから切り出していきました。そしてむっちゃん選手はドラの初を持ってきて花1枚。あやちゃんの手配とかね、あのポジション的にはペイ1枚目から行きたいんですけど、でも普段の打ち方だとペイ泣かないんですよ。どうするのかなと思って、ペイがむっちゃんのところに来ましたね。これがおそらくすぐ出る感じになりそうですが、普段通りゆったり行くのか、それとももう全力で何点でもいいから上がりに向かうか、どっちかちょっと見たいですね。そうですね、平面的に見てもあやじゃん選手の手配、さあ出ました、これは泣いたか、ポンですね、はい、さすがに落とせんこの親は。
さあ巻き返しを図りたいあやちゃんのポンですが、子供2人の手配はどうか。むっちゃんにいい3ピンが入っていいピンを切ります。あやちゃんに両面ができました。数ピン切れ赤ウピンを固定。ちゃんまりがいいシャンテン。これでドラかな。ちゃんもいいシャンテン、うん、はい、いいシャンテンが2人をいいシャンテンになりました、うん、あやちゃん選手としてはどうですか。この親番はもう降りなしって感じですか。うん、降りる必要ないと思いますけどね。もう全部あ、テンパしました。6球ピン待ちです、はい、もうリーチと一緒ですねこれはね。上がり牌以外を全て切る。そうですね。さあこの親のペーポン花1枚に対してすでにワントップずつ取っているちゃんまり選手とむっちゃん選手がどういう風な動きを見せていくのか。どうですかね。捨て牌がちょっと激しくなってきてるんでテンパってても不思議ではないなっていう感じですよね。うん。あ、ローピンが、ローピンがいった。あやちゃんの上がりです。ペー花赤で6000点の上がりになりました。まずは1回ね、はい、打点はともかくもう回数上がるしかないですからね。うん、最低目標としてはまあ10万点ぐらいのトップですね、はい、できればその道中でチップも稼いでおきたいから、うん、1枚オールみたいなのもやった上で10万点トップ、ね、10万点トップで何枚ぐらいですか。10万点トップだと大体今マイナス18枚が戻ってくるぐらいになるんですね、うん、はい。お、あやちゃんハイパイすごいですよ。ダブトン初統一でもういいシャンテンになってました。ちゃんまりもちょっとゴツゴツしている花1枚。お、むっちゃんもいいぞ。みんないい。うわお。フォンロン、はい、フォンロンです。イーソーからポンしたいぐらいですね。ありありルールなんで、うん、後付けができると、はい、イーソーからポンしたいです。泣かないとね結構テンパらないんですよねこの手は。あの受け入れが3種類しかないんでいいシャンテンですけど、はい。あやちゃん選手はあんまりこういうイーソーからみたいなのは今までを見てる感じだとちょっとスルーもあるのかなっていう気もしますが、うーん、だけど今の状況だとね確かに前の曲もね積極的に仕掛けていきました。あ、トンだ。トンは一番欲しいところ、うん、ポンテンです。トンからこれ一番嬉しいね。高いぞこれ。ダブトン1234 18000が確定している。あんまり言いそう、将来的にちょっと危ないかもしれないですね、うん、ヤンソー4見え、うん、なんかあんこ手に行くときに言いそう3層って切る可能性あるんで。確かに。でこれリャンゾーがないってことはむっちゃんのこの言いそうもなんかもう使えない。あ、まあむっちゃ目線わかんないですけど、うん、あ、初だ。初詰まった。つダブトン初1234ということでハネマンです。9戦は1万オール。おー、なんか今まで流れ悪かったのは急に来だしたねそうですね、うん、はい。いやわかんないっすねこれは。これはあやじゃん予選通過がほのかに見えてきたか。7万6000点まで来ました。あと2万5000点ですもんね、10万点だと。うん、ただ別に10万点いけば OK ってわけではないんで1個の目安ですから、うん、最終戦抜け番なんでもういけるだけいきたいですよね。ガンガン行って飛ばすぐらいだね。はい、はい、言っちゃえばもう2人ともしちゃえば30枚ぐらい、はい、それ1位になりますよ多分。1位で通過できますねグループステージ、はい。一応これチップもその予選で持ってたチップを半分次のステージに持っていけるというシステムなんですね。半分持ってきます。はい、なんでまあ通過するだけじゃなくてチップは持ってるに越したことはないといった。そうですね、はい、準決勝また同じ方式で4人1組でやりますけども、はい、その時に持ってるチップが最初からみんな違う状態になるんで、うん、そういう意味ですと今のあやちゃん選手の奮起によってこの予選 A ブロックはかなり混戦模様になって全員ちょっとのプラスでなんか準決勝に行きそうな雰囲気がありますね。さああやちゃんはイーシャンテン
ちゃんまりがチュンポンして、もう老僧か。ちょっと5ブロック決まってないですけどもね。あ、テンパしました。カンウーソーの先制リーチはあやじゃん。攻め立てる。攻めるね。もうでも待ち関係ないですからね、これ親リーチって言ったら結構子供いけないんで、しかもカンウーソー山4ですね。うわーすごい、白ポッチまであるんじゃないですかこれ。白ポッチあるね。ほんとだ。じゃあ5枚います。5枚です。はい、さあちゃんまり安牌がないぞ。カンちゃん待ちだけど山に5枚います。はい、そんなことがあるのかっていうね。あるんです、アンルールは。これむっちゃんが嘘を引いてテンパるとかもあるわけですよね結局。あ、そうですね、吸収されちゃうパターンもありますね、いっぱいあるんで。はい、嘘を引いてテンパってももう一回嘘をな。あ、ついてない白。パーピンが現物聞きたいですね。さあ、太った太った。いや、これでかいよ。でかいね。リーズも赤花4班から裏も乗った。裏が1枚。6000は8000オールの1枚です。うん、これで今マイナス16枚になって9万点ぐらいだから、結構これ結構来てるね。いや、わかんない、これ本当にわかんなくなってきた。これマイナス16枚ですよね。プラテンするんじゃないですかこのまま折れば。終わるとちょっとプラスになるかな。さあ来たぞあやじゃん。今まで、ね、急に巻き返したね。いやね、巻き返してきた。こうなるときついのは誰だ。まあ今打ってる2人じゃないですか。そうか、大黒屋は抜けてるもんな。ええー、最終戦勝負、ね、いや意外と大混戦になるかもしれないこれ、このままいったら。うそうですよね、あのワールドカップの日本の組みたいになってきたさあなんとかあやじゃんの連チャンを止めたい2名、そして走りたいあやじゃんといった構図になっています。トン一曲3ボンバーチーピングアンコ、あやじゃんは花を1枚抜いているのか。麻雀ってあんなに初戦2戦と流れが向いてまで急に変わるもんなんだねこうやってね。まあ場所も変わってますし、メンツも変わってますからね。本当に一寸先は何が起こるかわからないといった。お、チートイーシャンテン、あやじゃんもイーシャンテンになったぞ。てか、あのツモが良くなってる。おー、ちゃんまりもイーシャンテンだ。おー、すごい。おー、くっつきのイーシャンテンなんで、ちゃんまりが一番受けは広いですね。確かにチートイツがむっちゃんで、こっちはカンちゃんカンちゃんと。チートイツとカンちゃんとくっつきなんで、まあ、圧勝ですね、くっつきの。圧勝っすね。あ、パーピン切るんだ、はい、白ポンした後のイーソーレアンソー待ちとかも残したくて。あ、でもカンちゃんだけ入った。これはピン待ちリーチ。あ、でもちゃんまりこれいくんじゃないかな。でもむっちゃんのリャンピンがね、あ、あ、降りました、むっちゃん降りた降りた、そこ降りだ。鼻抜いた。お、いっ、あ、やったリーチ一発のドラさん。お、これもう跳ね回る。やばいよこれ。え、やば。え、これグループ首位までいくな。9000は3本馬が1万2000オール1枚だ。これ飛ばすんじゃないか2人。本当にありますよ。わかんないもんだな本当に。2回ラスってるんですよあやじゃんは。すごい、これは急に来だしたね本当に。ええー、おお、11万までいった。11万6000点だ。すごい。あんたら今まで私がどれだけ放送対局で苦しめられたと思ったよの。去年の企業リーグも100万打って。これであと2回ぐらい上がると飛ばしも。あれ、ちゃんまりなんだこれ、国士無双じゃん。ピンズしごろありますよ。え、もう切っちゃう、切っちゃう、しごろ切っちゃう、切っちゃう、切っちゃう。あ、しごろ切ったら結構まとまってるってことか。そうです、しごろ以外がほぼ八百中杯で、しかもかぶりもねあんまりなかったんですよよく見ると。はい、え、むっちゃんこれ小数詞あるんじゃないですか。もう一個重なったら、ね、もう一個重なった、ね、結構ね揃ってますよこれ、ほらこうやって見ると結構揃ってるんです。え、リャンシャンテンじゃないですかこれ。そうなんです、そうなんです、だからしごろだけメンツできてるんでちょっと違和感あるんですけど、手 手なり国士ですね。うわすごい、これしごろ並ぶわけですもんね。あ、嘘、並べないかもしれないけど、うん、並べないですね。あれ川で七並べとかやりだすと、はい、ウーピンが並ぶんですけど。あ、あやちゃん3花だ。あれ4枚目は抜かれてるわ。あ、抜かれてる、はい、
ちゃんまりが欲しいのは EP あれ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 えこれどうする、これでも別に役満いらないんだよな今。リャンゾ、リャンゾとかキットク。でもチートイツのイーシャンテンでもあるんだよ。ですよ。あ、両方取った。両方見た、両方見た。じゃあこれポンだね。ポンだ、ポンだ。ポンして、リャンゾで。で、ペーダンポンしたら。ローソローソ行くかもしれないよ。おー、あっちぃ何これ、役満2人と3花だ。いや、やばいよ、これ。なんか出るね、これね。でもこれ2人とも大振りしてるんで。あっ、ああああちょっと待って。これ隣ちょっと聞こえやすいんで、テンパイした時あれですね。静かにしないと、うん。そうですね、静かめでいきましょう。はい、さあ、この。あっ、あっ、国士イーシャンテン。国士イーシャンテン。役満イーシャンテンが2人いる。なんだこれ。イーシャンテン2人いるよ。2人いるよ。やばいよ。やばいよ、やばいよ。やばいよ、やばいよ。しかもね、あれなんですよ。ちゃんまりが何シャーペ1枚ずつ持ってるだけで。うん、ナンシャーペイはちゃんと来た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 、ナンペイ待ち、テンパイテンパイテンパイ来ました、むっちゃんナンペイテンパイ、ナンペイテンパイ、あやちゃんもテンパイした、テンパイだ、イーペイコ役割リャンゾ短期、リャンゾ短期、え、どうだ、ちゃんまりも来るか、イーピンキューはちゃんまり、あ、でもこれどうだ、あ、でもナンペイは、国士はナンペイ使ってるからね、国士は持ってきても止まるかもしれないですね、国士の人ナンペイペイは持ってない、ペイ1枚持ってる、両方持ってる、国士が両方持ってる、あ、これリーチあってもおかしくないよ、これ78、あ、リャンゾー短期、リャンゾーの方がいいか、うん、リャンゾーの方が良さそう、国士いるから9ピンは取れないし、そっか、いやー、9番それちゃんまりが欲しいやつ、あー、一発損だった、あ7、8、9マチかー、やばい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 、こうなるとどうだ、こうなるとむっちゃんが勝つかもしんないよ、でもリャンゾーも1枚いるぞ、あー、9番これで9番枯れた、Q1 枯れました。ちゃんまりの国士は終わった？終わります。ああ、国士終わったか。これはもう折りですね。折りで南平とか打たないよね。積もったこと。リャンゾーは山一ですね。うん。三蔵つもぎり、リャンゾー短期続行。はい。シャーペーは1枚ずつ山にいます。はい。ちゃんまりは折りますかね。ちゃんまりはそうですね。はい。折ります。さあ、どうだどうだどうだ。もう。いい街の変化はあまりなさそうだ。あ、リーチいった。だからリーチだ。なるほどね。でもあるんだぞ、シャーペイ1枚ずつ。いや、これリーチだから危険だよ、シャーペイ持ってきたら。これはあやちゃんにとってもむっちゃんにとっても非常に大きい一局になりそうだ。うおあ、なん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 、九州なん、九州ペイ1枚バースペイ1枚ヤンゾー1枚ペイ1対1、どうだ、1対1、ちゃんまりの報酬はもうありません。ええ、どうなっちゃうのこれ、どうなっちゃうの、なんか固唾を飲んで見守ってる。え？あ？これは？勝つか。びっくりした。びっくりした。まだいる。いるよ。さあどうだ。まあ山短くなってきた。いいピン。あ、連続だ。なくなってしまった。これ役満だけだ。役満だけだ。マジか。ペー、ペーか。ペー。ペーですね。ペー1枚のフィーバータイム。あと6枚だよ。あと6枚。あと6枚。これは各社が2回ずつ積もるんで。4枚の牌が無条件で場に放たれることになります。どうだ、あやちゃん耐えるか、おーおーおー耐えた、あと1回ずつ、まだまだまだあるまだまだまだある、どうだ、いない、いない、あやちゃん最後耐えた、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 ワンパイだ、ワンパイだすごい試合だった、あやちゃんすごい、あの手を見て何を思う、ちゃんまりが国士やってんのに少数士がいるぞ、どういうことなのこれ、しかし今の流局は耐えたね、耐えましたね、命拾いした、だって11万点までせっかく行ったのにね、はい、100万打ったら100万打ったらもう何にもなんないですからね、またスタートからだもんね、あ、そしてあやちゃんこれとんでもないハイペア来ましたよ、すごい、花も2枚抜いてます、え、ポンポンで3面ちゃん勝手に本一だ、勝手に本一です、これ今耐えたからまだ流れ続行してね、アイジャンに続行してます、うん、でもこのむっちゃんが、むっちゃんがまた国士なんじゃないですか、でもちょっとでもどうでしょうね、意外に少ないですよ、いや、ね、いや、てかまずアイジャンの止めないといけないんで、はい、できれば国士なんか やんない方がいいんですよね、あ、さっきのちゃんまりぐらい整ってると、まあ、やった方がいいんですけど、でもこれむっちゃんが普通に進行するとなると、あ、これもう吐く、吐くポン発論じゃないですか、あ、え、やばいぞ、むっちゃん、あ、これむっちゃんやばいわ、あ、これインパチだぞ、飛び込んだら、あ、ポンで、ポンテンだ、
ああこれはえだってこれで初も当たりって思わないよね。思わないです。はい、これ次初も打つよ。いやこれむっちゃん飛ぶぞ。初打ったら飛んじゃうよねこれね、はい、打ったら飛ぶ。あ、6球層になるかも。あ、いやシャボにした、シャボにした。シャンポン、シャンポンだとこの順目ならシャボの方が拾えるってことか。あーそっか、初出てくるかもしんないっていう。あーちゃんまい助かったね今6球層にされてたら。でもちゃんまりもピンズ見てるのかな。なんかそう全部切りたいと思ってたけど357になったんでどうするかな。ああ、うん、ピンズやめましたね。はい、さあむっちゃん、いやこれやばい、これやばい、これやばい、本当にやばい、マジでやばい。おお、リャンゾー、リャンゾーどうですかね。どういった意図のリャンゾーかによるっすね今のは。あ、テンパイだ、テンパイリーチ。こうなると初ションパイだから、これ初出なくなるかも。出ないんじゃないですかあの手だと。あ、でもこうやってテンパイだ、初ターン止めた、初ターン切りリーチだ、初ターン止めて、初ターン切りリーチだ。そんなことあるなんだこれ、初ターン切だ。ウーピンは山に1枚、初は山に1枚、パーソーがどうかっていう話。パーソーは2枚山だ。パーソー2枚山ってことは依然アヤジャンが有利です。いやー、つまちできましたね。スーソーは、あ、スーソー2人の無筋だ。あれ今度これ初で折り打ちあるよ。あ、ありそう。リャンゾー、あ、完全に降りた。あ、初だ、初だよ。止め切って上がった。裏裏裏裏裏リーチチートイ赤赤裏裏はん、んリーチチートイ赤赤裏裏羽マンですか。飛んじゃった、飛び終了ですね。あ、花があるから、ね、バイマンか、バイマンですね、バイマンですね、すいません、はい。海外不動産への投資はカンボジアから。急成長を遂げるカンボジアで米ドルの不動産投資や銀行口座開設を始めませんか。不動産は利回り 9% で定期預金の利率は 6% 以上。魅力的な物件を多数ご紹介。カンボジア不動産のアンナアドバイザーズ。バイマンの、はい、はい、なんちゃら本場でいっぱい本場がついてちゃんまりが飛んだ。1回戦トップだった人が飛んで、ええ、あ、すごいことになりましたね。これは短いゲームではありましたが、うん、すごい見どころ満載でもうなんかいやでもむちゃんのさっき初止めすごくない？初止めすごいね。すごいですね。まあ初が町としていいって思って行ったのか。でも初より先にリャンゾー切ったりしてたから、ね、あ、確かに。じゃあこの最終形も結構見てたんだ。はい、というわけで劇的な3回戦になりました。最終結果をおさらいしていきましょう。トップを取ったのは2回ラスを引いたアヤジャン選手がここで起死回生の大トップになりました、うん、11万6000点はレコードになるかもしれないです ね、 ですね、こんだけでかいと。あとは残り3人の結果次第で通過が決まる、はい、ということですね。はい、でも多分プラスになりましたよね。そうですね、ポイントが、はい、はい、というわけで結果を持つといった感じになります。そして2着にはむっちゃん、3着に、箱下の3着ということで、ちゃんまり選手が逆にちょっとマイナスを重ねたといった感じになったでしょうか。さあこの3回戦でしたが、平井社長、ちょっともう心臓がなんかすごすぎたねさっきのね。すごいわ、ヤクマン2人とね、リャンゾー短期とヤクマン2人、あんなことあんだね。いやー、マサイロさんはどうでしたか。いや、すごい、なんかもう麻雀として普通に面白かったですね、はい、こんな熱い対局を、その女性が、うん、それまだ A グループだからね。あ、そうです、そうですよ、はい、これなんか決勝戦終わったみたいな風になってますけど、 まだ BCD ありますこれ、グループステージの A の3回戦ですからはい、はい、まだまだね、熱い闘牌あると思いますので期待していきましょう、はい、次回いよいよ最終戦です。ちゃんまりむっちゃん大黒屋の最終戦です。皆さん誰が予選を通過し準決勝に進むのか、期待して見ていただければと思います。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。ザ・クイーンズカップでは選手を応援してくれるスポンサー様を募集しています。このような感じで
選手の名前の横にこういったメッセージ、そして企業名が入れられるんですよ。すごい目立ちますからね、これ。いやー、これ選手もやりがあるよね、はい、あるある。うん、選手が灰を積もるためにこのようにずっとロゴが映り続けます。最低でも3試合、決勝まで勝ち上がると12試合映像が映ります。広告費はなんと10万円、いただいたスポンサー料は女の子たちに還元されます。今回出場した選手たちを応援してくださるスポンサー様、ぜひ概要欄を見てチェックしてください。名前の一覧がありますのでクリックしていただくとすぐ応援していただくことができます。企業ではなく個人の方でも、ここにあやちゃん大好きとか、そういうねスポンラブラブメッセージを送っていただくことも可能なので、ぜひぜひ皆さん応募してください。